皆さん、こんにちは、坂田です。今日はどちらに向かっているかと言いますと、そうです、気になるお店でございます。それでは今日も元気よく、坂田求めてみよう。はい、見えてきましたね、皆さん。で行きましょう。RX からのガパオライス鶏肉ぶっかけご飯でございます。結構ビリビリくるんね、後から。はい、ということで始まりました、坂田元ブログ。本日もね、気になるお店でございますよ。今日はですね、お名前が屋台風食堂24番だということです。2つ24番の下にある、そういうお店でございますね。今日はそちらの方にご案内します。